Good morning! Merry Christmas の朝です。今日は特別にパパイヤ夫からのクリスマスプレゼントです。グレナディラ、ライチ、そしていつものようにおみかんをクリスマスモーニングのブレックファーストとしていただきます。今ここにはそば粉 800g に、小麦粉が 200g、 約 1kg のそばを今から作ろうと思います。粉を軽く1回振るった後、お水を2回ほどに分けながら粉と混ぜていきます。だんだんそば粉たちがひっついてきます。こうやって両手で揉むとやりやすいですね。さっきの粉の状態からどんどん固まってきますので、引き続きこねてください。では、そばの種が完成しました。でですね、この後、普通のそば作りのレシピだったら、薄っぺらく引き伸ばして、で、職人さんがすごい手さばきと包丁さばきでですね、細くカットをしていくと思うんですけど、でも、あれは結構素人難しいと思うんですよ。で、私たちが、発見したのが、このジューサーを使うことです。ジューサーに、こうやって、種を入れると、ジューサーの先っぽから、おにょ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 ーっと、ジューサーのこの先っぽをパスタ用に変えとくんですね。で、うにょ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 ーとこうやって出てきてくれるんです。それをあとは繰り返すだけです。はい、入れました。出します。巻き込まれていきます。そして出てきました。で、まあ同じ長さぐらいに切ってください。